はい、皆さん、こんにちは。新しいカメラと新しいレンズ、楽しんでますか？11月25日に発売された富士フイルムの新しいレンズ XF30mm F2.8RLM WR マクロについて、サクッと近所散歩して撮ってきましたので、その時の感覚と、最初に見た時の感覚とかね、お伝えしようかなと思っています。今回ね、富士フイルムのマクロレンズなんですけれども、純正で言うとね、今まで XF60mm F2.4 と XF80mm F2.8 というね、2つのマクロレンズ純正ではあったんですけれども、それに加えて 30mm F2.8 のマクロということでね、持ってみた感じですぐわかるのは軽いということですね。比べてみると XF60mm の方が 215g、XF80mm の方は 750g ということでね、マクロレンズなので、どうしてもね、重くなりがちかなとは思うんですけれども、今回の XF30mm のマクロレンズは 195g ということで、かなり軽く作られてるなということで、純正以外でもね、マクロレンズ X マウントにつけれるマクロレンズあるんですけれども、例えばフクトレンダーマクロアポウルトロン 35mm F2 っていうのは先月、最近ですね、発売されました。こちらが 265g。これもね、かなり軽いマクロレンズなんですけれども、ただこれは、マニュアルフォーカスですね。オートフォーカスの機構がない分、軽くできるのかなという感じですかね。あと他にも、七光章のセブンアルチザンズ 60mm とか、名称工学 TT アルチザンの 40mm とかね。あと、以前からだいぶ前からあるカール・ザイスのね、50mm F2.8 とか、あるんですけれども、だいたい 200g は超えますね。フクトレンダーのね、そのマクロアポウルトロンでも 265g、カール・ザイスが 290g ということで、195g というのはかなり軽い感じになりますね。でね、最初ね、レンズ見た時には、ちょっとね、もう少し短かったらなと、これ物理的なサイズね、もう少し、長さが短かったらなと思ったんですけれども、カメラにね、つけて歩いている時には全く気にならない長さでしたね。それよりも軽いということが良かったですね。これは、今までね、よく使ってた XF35mm F1.4 と比べてもそんなに変わらないような感覚でお散歩フォトが楽しめるぐらいの重さになってますね。ちなみに XF35mm F1.4 が 187g。10g ぐらい、10g もないですね、差がね。なので、もうほとんど変わらないですね、重さ的には。で、違いとなると、やっぱり 30mm ということで、画角が若干違ってきますね。XF35mm の方の画角は 44.2 度。以前もお伝えしたと思うんですけれども、直角二等辺三角定規の尖った方ですね。ぐらいの角度が XF35mm と思っていただけると分かりやすいかなと思うんですけれども、それよりも若干広い50度、50.7 度ですね。XF30mm の方がね。約5度の違い。これがね、意外と大きくて、スナップするにはこれぐらいの方がちょっとやりやすいかなという、気がしました。これはね、人それぞれ個人差があると思うんで、35mm、44.2 度の方がいいという人もいれば、もうちょっと狭くてもいいなという人もいろいろね、それはあると思いますが、私的には、この 35mm よりちょっと広めの 30mm、50.7 度がちょうどいい感じかなという気がしました。で、もう一つ違うところ、
レンズの名前に LM ってついてるんですけれども、これがリニアモーターということで、フォーカスの速さがだいぶ違いますね。今までね、リニアモーターのレンズ使ったことがなくてね、その速さ、ちょっと気づいてなかったんですけれども、とにかく速い。ね、以前使ってたレンズではね、そんなに急いで撮るようなこともなかったんで、動くもの撮らないんでね、草花がメインに撮ってるので、そんなにフォーカスの速さ気にしてなかったんですけれども、このスピードね、LM、リニアモーターのフォーカスをちょっと体験してしまうと、ちょっとあれですね、前のレンズ、使って、またもう一回使ってみた時にどう感じるのかなというちょっと心配なところもあります。もちろんね、LM でないレンズ、ゆっくりのフォーカスのレンズも嫌いではないので、今後も使っていくんじゃないかなとは思います。散歩フォト、スナップの撮影が気持ちよくなることは間違いないなと思いました。でね、大きな違いがあります。最短撮影距離と最大撮影倍率。これがね、一番大きな、このレンズの一番大きな特徴なんじゃないかなと思います。マクロレンズなんです。それは当然なんですけれども。被写体に寄ることができる。で、どれぐらい寄れるのかというと、ぐーっとね、どこまで寄れるのかというと、どこまでも寄れるっていう感じしましたね。これはね、実際に写真見ていただいた方がわかりやすいかなと思いますので、このレンズが届いた翌日にね、ちょっと近く散歩しながら撮ってみましたので、その時の写真をちょっとご覧いただきたいと思います。という感じで、とにかく被写体にぐーっと寄ります。人の目ってね、不思議なもので、カメラにつけてるレンズとね、同じような視界、これ意識の問題なんですけれども、同じような視界になってるんじゃないかなと、人の目がね。XF35mm のレンズをつけていれば、自分もその意識になる、そのレンズの視覚、視野と同じような意識になるというんですかね。ちょっと伝わってるかどうかわからないんですけれども、つまりですね、草花のね、詳細な姿、ね、というところはね、今まで見えてなかったのかもしれないなと思いました。これがね、今回のマクロレンズ XF30mm のマクロレンズにすることで、草花の細部まで、ね、自分の意識が届く、見えてくるから不思議だなという感覚がありました。つけるレンズで見えるものが違ってくる。見える世界が違ってくるんだなという感じですね。なのでね、いろんなレンズをつけて歩いてみるというのもいいのかもしれません。寄れる、クローズアップできるレンズ、かつサクサクと心地よくお散歩スナップができる。まるでね、全く異なる2種類のレンズを使っているような、そんな感覚がありました。ということで、今回は11月25日に発売された富士フイルムの新しいレンズ
XF30mm F2.8RLMWR マクロについてお話ししました。今回ね、まだちょっと触ってみた程度なので、まだまだね、わからない、つかみきれていないところもあると思います。いいところ、悪いところね、それぞれあるんじゃないかなと思いますのでね、もう少し、いろいろ触ってみて、またこのレンズのことをお伝えできればいいなと思っています。今後も富士フイルムのカメラで撮影した写真を投稿していきます。チャンネル登録および通知設定オンしていただけると嬉しいです。Twitter コミュニティと Facebook グループで、富士フイルムカメラユーザーのコミュニティを運営しています。Twitter コミュニティではフィルムシミュレーションを投票で選んで投稿していただいています。来月12月、もうすぐなんですけれども、12月のフィルムシミュレーションはエテルナブリーチバイパスに決まっています。皆さんのね、写真、どんなエテルナブリーチバイパスの写真が投稿されるのかとても楽しみにしています。富士フイルムのカメラを使っている人、富士フイルムのカメラが気になっているという人はお気軽に参加お待ちしています。概要欄の方にもリンク貼っておきます。カメラと草花、旗本でした。